込んでいって誘導員をかわしていきました。田原はすんなりと下げて3番手外、しかし外から5番の渡辺が上がってきて、渡辺がここは先頭に立ちました。2番の押し切り、これを出させて4番手をキープ。残り600の鐘、5番の渡辺がペースを落とします。後ろは3番立川、さらには7番山本も続いています。2番の押し切りが車を外に振って1番宝を牽制していく。4コーナーからホームストレッチ、まもなく残りが1周。5番の渡辺の先行になりました。2番手は3番立川、3番手には7番の山本続いて4番手2番の押し切り、後ろ6番の後藤が少し離れ気味、1番田原がまくっていきます。バックストレッチ、5番の渡辺の先行、1番田原がまくって4番手から3番手、2番手に接近してくる。3番立川ブロックするが、これをかいくぐって1番田原が先頭に変わる。4コーナーから直線、田原が先頭、後ろを離していく。2番手は3番立川、1番田原ゴールイン。2着3番の立川です。